交流ファミリーに参加して本当に良かったです。いろいろな人とイベントで交流し、たくさんの情報を交換して、友達ができただけではなく留学生活も充実になりました。と良かったことというと、ファミリーの人との交流を通じて日本文化に対して深く理解することができました。また他の国からの留学生と友達になりました。助かったことといったら、例えば交流ファミリーの人から紹介してもらった着物教室に通って楽しかったです。今も着物の先生が主催するイベントに参加しようと思っています。悩みがある時にファミリーの人からアドバイスをもらいました。そして生活上に問題が起こった時もファミリーの人からサポートしてもらいました。ファミリーの人に本当に感謝しています。ありがとうございます。はい、皆さん、ライフイン京都担当の長と申します。で、我々のこのライフイン京都のグループですね、年4回こういった情報誌を発行して、おります。英語版と日本語版それぞれ毎回800部を発行しております。在住の外国人の方を対象にした京都でのいろんな情報を発信しております。皆さんもぜひご協力をよろしくお願いいたします。はい、それでは、また皆さんですね、ボランティアとして参加をお待ちしております。どうぞよろしくお願いいたします。皆さんこんにちは。こちらは市民生活アドバイザーのコーナーです。市民アドバイザーは毎週火曜日から日曜日の午前10時から、夕方5時半まで2時間半ずつの3交代で、シフトでボランティア活動をしております。で、こちらでは市民生活アドバイザーということでインフォメーションカウンターという形になっておりますので、だいたいこの会館の案内とあるいは生活あるいは観光一般のことをよく尋ねられます。もう一つその生活としては、初めて日本に来られた方が、日本語をどこで学んだらいいだろうかとか、あるいは文化を知りたいけどもどういう方法があるかとか、さまざまな細かいことを聞かれます。で、私たちはそういう資料とかをたくさん持っておりますが、さらにわからない場合はインターネットなどで調べてお役に立つようにアドバイスしたり、一緒に助けになる役に立つように毎日頑張っております。で、また一緒にボランティアやりたいなという方がいらっしゃいましたら、ぜひここかのボランティアに活動参加していただきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。私たちはここか京都案内クラブの一員でございます。私たちのボランティア活動についてご紹介いたします。京都の神社仏閣あるいは文化工芸品あるいは伝統工芸といろんな世界的に有名なものがたくさんございますが、私たちの仕事としましては、有名な金閣寺や銀閣寺あるいはお稲荷さん、そういったところはすでに外国人の方も多くご存知のはずなので、それ以外の京都の古い文化あるいは神社いいところを探して紹介をするのが、日人事の仕事でございます。月に1回必ず別の機会にご案内できると思いますが、ポスターでもって募集をいたしました。月に1回いろんなこといろんなところへ、ご案内をしておる次第でございます。こんにちは。私たちホットチャットは0歳から5歳までの未就学のお子さんたちのお父さんお母さんお子さんたちと一緒に日本人外国人の方々と毎回交流の場を深めております。今日私たちはハロウィンというイベントを行いました。
外国人の親子と日本人の親子で一緒にキッズスペースという場所で遊びました。普段の活動としては通常活動ということで、日本を知ろうと世界を知ろうという活動をしています。また季節のイベントなどで皆さんと交流を図っています。直近のイベントとしては12月18日にクリスマスパーティーを企画しています。また来年には通常活動の世界を知ろうとしてタンザニアの国を紹介する予定です。ぜひ皆さんご参加ください。また一緒にイベントなどをしたいというボランティアさんがいらっしゃいましたら、その皆さんもお待ちしております。はい、ではお待ちしています。こんにちは、ココキッズです。私たちは帰国子女のお子様や親御さんが海外出身の方たちの小学校1年生から中学校3年生までの方を対象に毎月第1土曜日に活動しております。活動内容としては手作りのものを作ってそれで遊んだり動物園に見学に行ったりしております。今後12月のクリスマス時期にはスノードームを皆さんで作る予定をしております。ご興味のある方はぜひご参加ください。よろしくお願いします。こんにちは、私たちはココカで日本語チューターのクラスで、チューターをしています。クラスでは1時間の間、外国のルーツの皆さんとチューターがいろんな形でコミュニケーションをとります。例えば、授業学習をするスタイルであったり、会話をするスタイルであったり、あと、そうですね、テーマに沿って、話し合いをしたり、あと、リクエストに合わせて、作文を書く練習、それから面接をする練習とかなどを、しています。また私たちは、そこで外国のルーツの皆さんと、日本で生活をしていく中でコミュニケーションをできるだけ取りたいとは思っています。その中で気づいたことを、より、日本語を通じて、伝えることを、いっぱい学習してより分かりやすく伝えられるように、勉強しています。以上です。オンライン日本語学習サポートでは1回40分の授業を Zoom で行っています。1人の学習者に対し1人または2人のボランティアで対応します。日本語を教えることに興味があってこの活動を始めてみましたが、やってみるとやりがいがあってとても楽しいです。今年度は学生のみの活動ですが、来年度からはどなたでも参加いただけるので、興味のある方はぜひ参加してみてください。